めちゃこチャンネル始まるよ。めいちゃん何の動物いると思う？うさちゃん。うさちゃん？うさちゃんいるかな？モルモットとかいるかもね。全部？ねえ、いるよ。こうちゃん。こうちゃんおいで、走っといで。仲良しだね。めいちゃん馬がじっとしてる。ここにいるよ、ヤギさん。なんか食べてるね。めいちゃん後ろにいるよ。おお、びっくりした。見て、羊さんいるよ、羊さん。ねえ、大きいね。ほら、羊さん、もこもこだよ。ちょっと触ってみて。どうやって触る？すごい。もこもこ。うわい。優しくね。ご飯でしょ。ご飯。この草がご飯。みんな集まりしてるよ。ほら。羊さん。そう。うさちゃん。うさちゃんいた。あ、大きいのいるよ。ほら。ねえ、黒いうさちゃん大きいよ。こっち白いのいるよ。ほら。かわいい。かわいいね。もう一個いた。うん、いるよ。もっと。いっぱいいる。かわいい目が。目がかわいくなってる。一番茶色が好き。茶色が好き？そう思った。私の呪いを解いてください、シシガン様。シシガン様。変な BGM 流さないで。羊。うん、いるね。あ、来たよ、来たよ。触ってください。優しくね。どうした？今動いた。動いた？ピクってなった？ピクってた。あ、動いちゃった。見てるよ。
って面白いんだもん。目がかわいくなってねえ。かわいい。じーっとしてる。そう、見てるよ。かわいい。その時これはね、お休みしてるんじゃない？使うと一人だけねえ。一人鼻がピクピクしてる。